皆さん拍手でお迎えしてあげてください。皆さんおはようございます。それでは、証の前に一言、お祈りさせていただきます。愛せ天のお父様、主の皆をあがめ賛美いたします。今回主が助けさん牧師の結婚を導きくださり感謝いたします。そこの導きにあたっての証を、主を出していきたいと思います。主がどうぞ豊かに臨んでくださり、この者の唇を清め、どうぞ御心の証ができますように、主が助け導いてくださることをお祈りいたします。あなたに期待いたします。感謝して尊き主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。皆さん感謝いたします。今回ですね、水産牧師の結婚ということが突然続かれたんですけど、そのことについての証をさせていただきたいと思います。最初ですね、本当イザヤ牧師にこのことを本当にお話を聞いたときははっきり言ってびっくりしました。しかしですね、なんかこう私心の中に霊というか本当平安と喜びがこうなんかあったんですね。杉田牧師って言われた時はびっくりしたんですけれど、本当こう平安があって、そしてそこには私のこう祈りがあったんですね。とその前にすごい私は切なる祈りを神様に捧げていました。それは私はこの神様に示されてですね、皆様よくご存知のことだと思うんですけれど、創世記の12章の1節から3節に、私は大分で、それまで大分教会に所属しており、また父と両親、母と両親のもとで本当お世話になってた状態だったんですけど、あなたの生まれ故郷、あなたの父の家を出て私が示すし行きなさいと語られました。そしてこの祝福するということをも御言葉を持って約束をその信じて長崎と語られましたので、長崎の地に来ました。またそれとともにですね、大分教会でも新学生だったんで、その訓練がありまして、私はある計画を握ってました。で、自分が聞き従っていると思ってましたし、なんか高慢だったんですけれど、本当にこうあるビジョンを握りつつ歩んでたんですが、この長崎に来るにあたっても、その歩みの中で あそれは御心じゃなかったということがはっきり分かったんですね。でそれでその時に神様にとにかく感謝して踊って、そして悔い改めをしていきました。あ、自分が聞き従えてなかったんだなと思ってですね、で感謝して悔い改めをしていた時に、そのまた与えられた御言葉がイザヤ書55の8と9から主が語ってくださったんですけれど、私の思いはあなた方の思いと異なり、私の道はあなた方の道と異なるからだ。主の御告げ、天が地よりも高いように、私の道はあなた方の道よりも高く、私の思いはあなた方の思いよりも高いと、はっきりと主が語ってくださいました。なんかもうその言葉が私の本当にこう希望となり、そして神様に示していけと語られて、そして本当にこの長崎の地に1月にですね、今年の1月になんですけれど、1月にはっきりと1月22日からこの教会で礼拝がスタートし、神様によって導かれました。そして本当長崎の地でですね、神様が本当祝福すると語ってくださってたように、長崎に来てもすぐにですね、教会の恵みによって教会の近くの家がですね、素晴らしい家を与えられて、住まいが与えられ、また仕事もですね、事務職をずっとしてたんですけれど、そういう経理の関係で、その家からすぐ近くの仕事がすぐに与えられて、そしてもう働きのですね、報酬、たくさんの報酬を神様が与えてくださって、本当に祝福されていました。しかしその中で神様が5ヶ月くらい経った時から、本格的な献身の歩みということを語られていったんですね。月曜日から金曜まで仕事をしつつ献身の歩みをしてたんですけれど、なんか神様がなんかこう今度は違う段階ということで、本格的な献身の歩みということで、神様がこう祈りを導かれて、祈りがこう導かれていったんですね。そしたら今度そのちょうどそのタイミングで、なんか仕事がちょうど一つの仕事が終わって、この次の仕事に変わってきました。それが今度教会すぐ近く の, ファミリーマートで仕事をアルバイトしながらの献身の本格的な献身の歩みが始まっていったんですけれど、その中で自分としては本当仕事も楽しかったし、だったんですけれど、両親の方がですね、私もう40も過ぎてるんですけれど、なんかすごくコンビニエンスストアで仕事をし始めたということを報告した時にですね、なんかやっぱり私が7年前にちょっと大病しまして、5ヶ月入院したりしてるのがあって、こうちょっと体力的なこととか、あとの両親はノンクリスチャンですので、こう将来的に大丈夫だろうかとか、経済面とかでもなんかこういろんなことをこう心配されまして、もう長崎に来てもう十分じゃないかと、
もう本当にあなたは大分に帰った方が私両親のもとでまた戻ってきて、そしてまた大分の地で献身の歩みで神様に仕えたらどうですかということで、本当に両親からもう帰るようにということで促されてたんですね。しかし私はもうこの地で祝福され、神様は言葉を持って大きな計画があるんですよと語られて、この地に来ますので、大分に帰るのは祈ってもどうも御心じゃないなということを確信したんですね。それで神様にこの時に使命を本当に神様に祈っていきました。神様どうか本当にこう両親も安心できるように、もう本当使命をまず全うしたいので、神様どうかこの地でまた神様の御心、本当こう結婚がということを、本当こう結婚伴侶を与えてくださいということで、ずっと私はこう求めてたんですけど、使命を全う、して使命を全うできるために、神様本当に御心の方を与えてくださいと神様に祈ってきました。その中でなんか神様も本当思いの中に結婚は近いということをなんか語られていたので、なんかそれがもうすごい祈りがこう積み上げられていったんですけれど、その矢先にそのなんか神様がそのイザク氏を通してこの杉田牧師との結婚ということを語られていったんで、なんかもう本当に祈りの答えなんだなというふうに思いました。でその中で、しかしこの結婚はこう人生のことに関わることなので、すごく確認をしなければと本当思って、祈って、またさらに御言葉をと求めていきました。そしたらですね、自分で毎日読んでいるこうデボーションがあるんですけれど、その時に詩編の41節にから神様がはっきりと彼はあなたの夫であるということを語られていきました。本当にこうびっくりしたんですけど、本当にそうなんだと思いつつ、でまだまだ確認していかなければと思って祈っていったんですね。そして実際にこう杉田牧師からこうお電話があったりとかお祈ってもらったりしてて、で実際に9月11日にこう実際にお会いすることになりました。でその時にこう教会でも杉田牧師、本当に祈ってもくださってて、その背後の祈りの中でこう会った時に御言葉で確認ができますようにということを、私は祈ってたんですね。そしたらその杉田牧師を通してこう働きのこととかをこう話してくださってた時に、この示された杉田牧師が示された言葉と私が握ってた働きに対する言葉が一緒だったんですね。で、あとその私に対する御言葉とかその確認をして、でこう話してる時にもこうなんか、もう私はこれは御心だなという時にその時こう思ったんですね。そして不思議なことにその確認をして、もうこれ御心だなと思っていたら、そのちょうどその9月11日にあったんですけど、そのお会いした週 その木曜日がですね、安息の時になんかパウロ牧師がちょうど映画を見に行ったらしいんですけれど、その時になんかその映画の主人公の人が女性で、その女性の方がなんか大分になんかこう帰らなければいけないというなんかそういう状況の中 で最後のストーリーで、なんか最後にはなんか結局大分に帰らなくてよかったということですね。そのなんかそういうことがあって、それ方向からもなんか示しがあって、なんかそれは後からなんかパルプ氏、じゃないですか、杉作牧師とかなんかパルプ氏がなんか感謝の戦式とかの時にですね、なんか東京でそのことを私 の親友が東京にいるんですけれど、その人からも聞いて、なんかそういうなんか神様そういうふうな形でなんか示して語ってくださったというか、そういう印もあって、いろんな形で神様は今回の結婚について御心だということを確認を与えてくださったんだなというふうに思いました。そしていざもう本当に結婚ということになったんですけど、私は本当にずっと祈ってたんですけど、とにかく夫の助けでとかそういうことを本当働きながらでこう、こうビジョンがあったんですけれど、今回本当に杉田牧師と神様が結婚を導いてくださいました。でこれからですね、さらに本当に神様は本当私と思うこのことは本当に超えてたんですけれど、最初に長崎に来る時に語られたように、この私の思いはあなた方の思いと異なり、またこうすごい思いは私の思いははるかに高いんですよという御言葉を持って導かれたんですけど、まさに本当に杉田牧師との結婚ということは私にとって本当に神様からのなんかすごいなんかプレゼントというか、本当思いが思いを超えた神の計画に入っていたんだなと思って、本当に神様を褒めいただいています。神様の言葉の本当にこの成就の一部を体験させていただきました。これからですね、さらに本当にこう神様の言葉にただ信頼して、神様の言葉は真実ですので、本当に神様に信頼して、これからはただただとこう恵みによってですね、伴侶として神様に喜ばれる本当に伴侶として、また助け手として使命を与えた使命を全うしていきたいと思います。では終わります。神様本当に主が結婚を導いてくださりありがとうございます。
さらにあなたご自身の恵みによって使命を全うすることができますように、主をどうぞあなたが豊かに導いてくださることをお祈りいたします。感謝します。イエス様のお名前によってお祈りいたします。アメン。入りました。はい、はい、祝福の祈りをしたいというふうに思います。私が進めたような話になってましたけど、パウロ牧師から連絡がありまして、それで私の方から、彼女に進めた次第です。で、その連絡を受けた時は東京にちょっと私がいた時だったんですけども、すごく霊に喜びがありまして、これじゃないかなと思ったんですけども、そうは思ったんですけれども、結婚というのはすごく大切なことだから、十分確認を取って言葉をしっかりもらってくださいっていうことは、何度もお伝えしましてですね、で、お二人がそれぞれ電話をされて、そして、ちゃんとお会いになって、で、杉下牧師には、サムエル君は元役という子がいるんですけども、そのこともお会いになって非常に良い交わりができたということでですね、お互い確認ができたということで、一応パウロ牧師の指示のもとに私たちが承認をして結婚することになりましたので、心から祝福したいと思っています。で、今日この後礼が終わったら、今日は月1回の愛さんが10月からと思ったんですけども、思いがけなく9月からスタートしてますが、今日は送別愛さん会をしたいと思ってますので、時間のある方は残ってですね、祝福してあげていただきたいと、ちょっと冷やかして祝福してあげていただきたいというふうに思いますね。本当にみんなで喜んで送り出してあげたいというふうに思います。じゃあお祈りしますので、皆さんご一緒に手を挙げてください。これ祝福の礼ですので、別に特別な礼じゃなくて、長崎教会から本当におめでとうって神の祝福がありますように、ここで送り出したいと思います。はい。天皇お父様、あなたが小の友の姉妹を大分の地からこの長崎に導いてくださってありがとうございます。先ほど大病とありましたけれども、癌も通過しましたし、私様信じきっていたことが間違いだったということを体験することもありました。いろんな失敗や人間的には悲しみや痛みを問いながら、それでもあなたを信じて、そしてあなたの真実を見てここまで来れたことをありがとうございます。長崎に来てからほんの8ヶ月でしたけれども、共に神様に仕え、そして共に将来を生えてきたことをありがとうございます。何でもしますと言ってこられて、何でもします生野さんとみんなに言われながら、本当に主様、自分のできる精一杯何でもされたように思います。神様が選ばれて杉下牧師の助け手として、あなたは名をもって呼び、そして使わされていることをありがとうございます。使命を持って本当に神様、あなたが使わせてくださいます。そこで本当に神様を愛することにおいて一つになり、神様に仕えることにおいて、一つになり、神様の用意された家庭を築き、主の働きが、そして実が結んでいく、生涯を共に送ることができるように導いていってください。終わりの時代、私たちの目をはるかに超える働きが待っていると思います。そのために二人が互いに打ち合いながら、神様の計画を全うできるように、特別な恵みを持って導いてくださることをお願いいたします。長崎と東京は随分違いますけれども、どうぞその中で環境にすんなりと馴染み、新しい生活に神の恵みの中で馴染みながら、本当に主に仕え、主を愛し、主の御心を全うできるように、そして本当に祝福された結婚生活、神様に仕える生活を送っていくことができるように、特別な御手を持って導いてください。結婚式までの間、備えを与え、式を祝福し、新しい歩みの中で神の恵みと祝福を豊かに注いでください。そしてご両親がこのことを通してイエス・キリストに出会い、本当にご両親も神様を信じるものとなって、安心して友の姉妹が神様に仕え、杉下牧師の仕えしながら神の栄光を見ていくことができるようにお願いいたします。はじめにイエス・キリストの皆によって友の姉妹を祝福して、結婚の祝福、また神の働きのための祝福をイエス様と宣言いたします。イエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。純子さんも一言祈ってあげてください。はい。天のお父様、本当に感謝をします。生まれてから大分での日々をあなたはよくご存知であり、本当に病の中にある中、失意の中にある中、
闇の中にある中、また孤独の中にある中、いつも共にいてくださった主がこの地へと使わせてくださり、またこの地での日々も本当一日一日あなたは見ておられ、そして報いてくださったことをありがとうございます。イエス様、この結婚が本当に喜びがあり、聖霊様が祝福してくださっていることをありがとうございます。この終わりの時代におけるこのご夫妻がその使命を全うしていかれますようにお願いいたします。これからいろんな戦いがあると思いますが、いつもこのご夫妻と共に主が共にいてくださり、その存在がこの多くの人々にとっての希望となり祝福であり続けるように、それゆえのいろんな攻撃やいろんな戦いがあると思いますが、いつも深い慰めを与え、励ましを与え、強め続けてくださいますようにお願いいたします。イエス様、本当に主さんはこの朝曲を与えてくださってありがとうございます。そして、このお父さんお母さんを祝福してください。感謝して喜びを持って悲願のうちに祝福してお祈りします。アーメン。はい、おめでとうございます。送別会の時にいろんなお話をまたしたいと思いますので、公で言わないような秘話を聞きたい方は送別会に残っていただければと。